日本東京都新宿区諏訪町諏訪町は東京都新宿区に存在した町名。およそ現在の高田の馬場一丁目大部分と西和瀬が二丁目に主半分に相当する。諏訪森の合宿所を後にする壮大野球部員町名の由来となっている諏訪神社、旧松原神社は平安時代創建と伝えられ、源氏や徳川氏の数計も得た由緒ある神社である。江戸時代初期には 大久保村の一部で、一帯は玉薬同心大縄地となっていたが、このうち、木原忠介、小林彦十郎の旧地が召し上げられ、当地は御領入会となった。原禄期に大久保村の枝里として独立し、諏訪神社にちなみ諏訪村を名乗ったが、諏訪谷村との呼称も多く見られた。諏訪神社は、鬱蒼とした陳樹の森に囲まれ、諏訪森と呼ばれた。 境内弁天池を通るように、マグサ川が縦断し、神田川に合流していた。明治初期までは、諏訪神社の西方二十数戸の集落が存在するだけの小さな農村で、マグサ川流域に水田、残りに二十歳が広がっていた。明治二十二年の町村静止工事に、戸塚村、下戸塚村、玄米村と合併し、戸塚村大字諏訪となった。 昭和7年東京市に編入され、淀橋区シク町となる。戦前は、早稲田大学生向けの下宿画の木を連ねた。昭和50年6月1日実施の住居表示に伴う町名変更によって、町域のほとんどが高田の馬場一丁目と西早稲田二丁目の各一部となった。その後は学習院女子短期大学に隣接したご 強小な区域のみが諏訪町として存続していたが、1981年6月1日実施の住居表示により、当該区域は富山山頂目21番外区となり、正式の地名としての諏訪町は消滅した。なお、交差点、バス停留所など、付近の地名、施設に多くその名残を残している。また、1972年の都市交通審議会、 東新第15号では、首都圏での高速鉄道網整備計画の中に、東京13号線の経由地として、諏訪町が明記され、2008年6月14日に、東京地下鉄副都心線が開業した時には、旧諏訪町駅の高田の馬場1丁目と西早稲田2丁目で、西早稲田駅の出入り口が設置された。町名は、諏訪神社に由来する。ありがとうございます。